千の姿と技を持つ声の低い的岡鈴木。私のことを人に喋るとき名前の前に声が低いという言葉をつけるのを忘れるな。100年後人々は口々に噂する。最も声の低く美しい的岡鈴木ってきっとこんな顔よ。いやこうかしら。それを思うだけで私は続々ワク,ワクワクするよ。

レッドする謎めく魅力ドゥンドゥン揃う美しさドゥンドゥンドゥン不協和音のドゥンドゥルル,ルン響く旋律に ドゥンドゥンドゥン、時を忘れてドゥンドゥン聞き惚れてしまう」「低いボイスの下に潜んだ強さドゥンドゥンドゥン」 火のうちどころがない。完全無欠。人は何かを知りたいならば、私の声を。 ルンルン聞けばいいのだこの私の低音ボイスが伝説を作る永遠

美しすぎる怖いほどこの私のテよんボイスが伝説を作る」 hey